し混ぜ具です。あれですよね、だから前日に仕込みしないと間に合わない。ああ、もうこんなん朝から見せられないですよ。
んですか。1日では足りない。はい、こっちでも炊きたいんですけど、もう1回炊きます。
縄のドーナツ、揚げドーナツ。はい、レーズンがちょっと卵からして1個にしてから、あ、なるほど、割ったら黒としてブレンドの面白いですね。おいしい、あぶあぶこれ。
もう毎朝みたいな感じですか。毎朝の病院来られてついでに。はい、タイミングみたいな。置いとく？はいはい。
天ぷらの具がもうちょっと残ってたわ。予約の商品ってのはもう大体限られてる。もう自由な感じ。うん。前の日に結構いろいろありますよ、リクエストが。あ、もう天ぷら弁当って言ったら。ああ、できます、できます。あとは、あの、行楽シーズンだったら、1000円ぐらいのお弁当してくださいとか言われたら、します。ちょっと豪華な感じ。そうですね、ちょっと大きいお弁当箱に。あ、そこにあります。
このボリューミーな感じが仕事でよくここを利用させてもらってから、うまい。なんか結構よく売れるベスト3みたいな感じで、まあその時に今のこれが多分一番売れる、まあ、男性人気がピリ辛チキンかな、唐揚げかサバ味噌か。あ、なるほど。ちなみに今日一番売れてるのはもう先ほどのお寿司か。お寿司が一番売れてますね。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。